2 meals a day. 2. 左です。10km 以上先、左方向入り口です。チームの哲学なんですね。勝負は一瞬で決まるもの。だからこそシュート1本中の1本、ワンプレーにこだわります。今大会キャプテンの松木のシュート決定率10本中3ゴールなんですが、準々決勝以降は3本中2本決めています。いやー、大久保さん、はい、この決定率が66% 以上、これものすごい数字ですね。すごいですね。そういうことで自信が絶対出ると思うので、はい、これからの決勝でどうその自信を出すか見ものですね。はい、攻めるときも守るときも1本中の1本にこだわるというのが青森山田高校のサッカーです。4番の三輪、そして松木、小野が前に蹴っていく。那須川が走ります。那須川、そして松木に通るか、通りました。さあ右サイド、藤森を使います。松木は中央にいる。その松木、パスを使って藤森、中にボール。素晴らしいですね。国立の歓声からも大きな拍手が沸き起こりました。このシーンです。松木君にこう出してから、ここでワンツー、ここ通すかなというねところでしたけどもね。よく見えてますね。さあ、そして青森山田高校のコーナーキック、この前半だけでなんと8本目のコーナーキックです。速いボールになった。ここでクリア、森田。セカンドボール、青森山田。田中さん、はい、今粘り強い守備が続いている大津イレブンなんですが、実は今回選手権に向けて掲げられたテーさあマが前に行く。那須川、どうだ。まだある。ここは守っている。そして丸山、はい、松木、これ一瞬の隙も与えられないですね、大津高校にしては。ここでゴールキーパーがキャップです。大津高校にしてみると非常に危ないシーンでした。ゴールキーパー沼田からのボールでした。ここですね。よく出たよね、素晴らしい。18歳以下日本代表ゴールキーパーの佐藤隆成です。
しました。ああそうですか。で毎朝4時半に起きて、母和歌子さんバランスを考えた藤森から中央チャンスを迎えるか。これは後ろから行ってしまったか。松木にイエローカード。キャプテンの森田に対してキャプテンの松木のタックルでした。10番対決。ボールでこうにもいったというようなね一瞬ですけども、森田君の方がやはりこう来てるの分かってましたからね、うまくボール運びましたよね。10番対決面白いです。そうですね。この森田へのタックルでしたが、小崎さん。その森田の母和歌子さんなんですけれども、今日も勝っても負けても最後の試合になるので楽しんでやりきってほしいと話していました。そうですか。全国の日本の高校サッカー3年生で最後までこのプレーをしているのは青森山田高校と大津高校、この2チームだけです。3937校、2チームにまで絞られています。やっぱり声をかけながらね、ラインを細かく上げたり下げたりね、いい守備をしてますよね。そうですか。藤森から松木、首を振って左サイドを使います。16番の田澤。エリアの中には4人入りました。後ろから宇野善とミドルがありますが、左サイドバックの小野へ。小野が仕掛けていく。日高がつく。ここは守り切りました。今エリアの角度の接触がありました。実は3番の日高は今大会初出場です。開幕前の12月26日にこの試合で鎖骨を骨折してしまいまして、今大会プレーをすることができませんでした。しっかりとケアをしてこの決勝にチームが導いてくれました日高です。田中さん、その日高なんですけれども、日高がスタメンだと試合前に分かった瞬間にスタンドの選手たちざわつきましたね。そうですか。で3年生の浜団長に聞きますと、みんなが待っていたと、いるのといないのでは全く、特に攻撃面で全く違う、スタンドからもものすごい期待です。なるほど。3番のその日高はチーム一の俊足です。そのスピードを武器に青森山田ボールに襲いかかることができるでしょうか。田中さん、一方青森山田応援席にはですね、去年のキャプテンで10番 SC サバイからの藤原雄大さんの姿もありますね。今日も躍動している松木についてはですね、この大会中も短いやり取りをしているそうです。那須川、後ろから藤森、そして田澤。松木が追い抜いていきました。後ろから宇野のシュート、どうだ。わずかに外れました。アウトスライドですね、今ね。アウトにかけて流れるようなね。いやー、大久保さんいかがですか。やっぱりこういうミドルシュートっていうのも大事なところで、素晴らしいシュートでしたね。前半の34分、わずかに外れました宇野善斗。会場がこっちがね、いやー、思わず声が漏れてますね。出ちゃいますよね。田中さん、青森山田の応援席もシュートの瞬間全員が立ち上がりましたね。そうですか。そして藤原雄大さんですが、その松木についてはですね、1年生の時から変わらないのは一心の強さだからこそ、年齢関係なくものが言えるし、OB である自分も今も刺激を受けていると、そんな風に話していました。そうなんですね。いや、ジョーさん、この OB である先輩にもこの刺激を与える松木いかがですか。ありますよね。本当に彼は1年生から私も見てますけども、もう本当精神力が強いですしね。